はい、大島の岡田港に船を接岸するところです。あそこに接岸するんだな。タラップがある。歩くスピードぐらいのスピードです。接岸がね難しいんですよね。あらコンテナこの船に積むコンテナですね。下ろすコンテナはないと思うんですよね。これは上り線なんで。本線はただいま伊豆大島岡田港桟橋横並びとなりまして、まもなく到着をいたします。大島にて下船されますお客様、4号館15分出口までお越しくださいませ。ちょっと接岸に時間かかってるな。先ほどもご案内いたしましたが、下船の際には乗船券を回収させていただきます。お手数様ではございますが、お一人様1枚ずつご乗船券のご用意をお願いを申し上げます。まもなく伊豆大島岡田港に到着をいたします。で船からロープを投げて地上係員があそこ止めるんですよね。よし行くか。先端に重りのついたロープを回し始めた。
線が始まりました。貨物も下ろし始めてますね。大変長らくのご乗船お疲れ様でございました。ただいま伊豆大島博多港到着でございます。お後で甲板船に対いたしますお客様、4号館自動付け口場でお越しくださいませ。ただいま伊豆大島博多港に到着いたしまして、お客様の無線ご案内中でございます。大島さすがに乗る人いっぱいいるな。なんかツアーもいる。なんだあれは阪急トラピックス。椿祭りのツアーですね。